Hey everyone, this is Manly Badass Hero, and welcome back to Corpse Party Blood Drive. Previously, we cleared the 4th extra chapter, where we saw some goofy hijinks involving desserts. Well, all these extra chapters focus on you, don't they? I suppose you're the most vaguest character, so I can see why. Plus, you're a lot more interesting than some other ones. This book is going to be conveniently the one you're looking for. Spiritual sneezing. Second degree, Master Magari. Shiawase no ishi no kaiseki ga owarimashita. Yuki reigo 83% no honmono no you desu. Naa, gokuro. Niwa Aiko kara toriageta ishi ne. Omaera, katte ni fuyashitari shinakatta darou na. Tondemo gozaimasen. They obviously did, because they came back in with more people. これは私の獲物だから。出しゃばったら消すからね。いくらマルトゥバのものでも。Wait, is this the end of the extra chapter? Really? Oh my god! No way. Really? They were like, oh, you went through 2.5 hours of the previous chapter? Here's a nice easy one.So far, all of Bagari's extra chapters I think have been better in a way. Just because they've been more condensed. They give me the point they're trying to explain right away, and then it's over. This one should be interesting though, because this is like an area we actually don't know about at all.He never did quite explain his backstory when it came to this. Misato is one of those characters where you have to ask, your entire bloodline has been sacrificing themselves to protect the Earth. Well, existence itself, actually. It's a little more higher scale than that. And he made the decision, you know what? Fuck that. I'm gonna, like, destroy existence. In a form of weird revenge honor for his bloodline, he goes completely against their will.子供の頃に思ったことがあるの。どうしようもなく辛い時、誰も助けてくれない時、友達に裏切られたって思った時ね。世の中の家族以外みんな死んじゃえばいいのに。考えてしまったの。中学2年生の時にね。I used to be an edgy teenager like you. Actually, no, you're in your 20s. Forget that. 俺は
今でもそう思ってる。でもね、その後大人になるまで過ごしてきて思うの。いろんな人に出会って、知り合って、親友になって。この人たちが、この世にいてくれてよかったって。生きててくれてよかった。You see?If you weren't so insufferable, you too may eventually make some friends and learn to appreciate life, even with its up and downs.長年積み上げてきた結果だ。12秒と一緒にすんな。俺はな、弱い者いじめしかできない世の中に弱者の反撃を食らわせるんだよ。あなたは理想が絶対に揺るがないんだね。少し羨ましいな。I'm gonna teach all those people who terrorize the weak.By destroying and killing everybody, including the weak, and also indirectly terrorizing him in the process. I just love tearing apart his logic. It's just so flawed. I don't think I can be someone who makes such dramatic poses 24/7. Seriously, put your hand down. All because of a breakup. ああ、やったさ。人がいっぱいいるところを選んでたくさん殺した。ゴミどもの一味なら誰でもよかったんだ。My girlfriend broke up with me because she thought I was being like really antisocial and edgy. So to prove her wrong, I went and murdered a bunch of innocent people.He really lost his head over that breakup. See, this was a good chapter, okay? I'm sorry to be a little bit complaining, but the chapter with the desserts was just so dragged on. But it could have been condensed into like maybe 20 minutes tops.Here we have character motivation,we've got backstory given, we cleared up some holes in the plot that we were curious about, and we all did it within about 5-6 minutes. This is why it's always good to have an editor on your writing. Or you end up like Hideo Kojima. Oh, we get to find out about Satsuki, our favorite cannibal.私には幼少の記憶がない。ただ
両親が優しかったのは覚えてる。すいた。Just like your stomach. You're eating the furniture. Nothing will satisfy your hunger.Then you ate your father. お母さん。Satsuki, ごめんね。You ate the lights too. Huh? Satsuki is essentially like a mix of gluttony from Full Metal Alchemist and a parasite from, well, Parasite.ごめんね。これしかないの。All them potato chips. They keep you distracted from your hunger that will never be sated.Satsuki, 3日後あなたに大事なお役目があるのよ。お役目って何？喜びなさい。あなたは大司教様の比類ない英知で生まれ変わるの。人間としてワンランク上に上がることができるのよ。
Her role was probably to become a student here and spy on Yuka. Mizuhara-san. Nani? Aikawarazu anta tte nekura ne. Tama ni wa oissu toka ii henji kaeshite minasai yo. Ma ii ya. Satsuki-nu. 今週末こそほら、前から言ってたランド行こうよ。週末はダメ。集会がある。カーンモン、そんなもの、宗教にどっぷりハマってる親たちに任せればいいじゃないか。本当は行きたいんだろう？ほら、その顔は。知ってるんだよ。サツキーヌがランドで買ってきたモッキーのパンツ愛用してること。行きたいけど。親の押し付けなんてスルーする。やめろやめろ。She's gonna ignore him. Then her hunger is gonna go out of control. She's gonna eat everyone. まったくもう、子供が親を選べたらいいのに。サツキーヌももっと明るく、健康的にさ。その結構胸もある体で、男子を脳殺とかしろよな。プリンプルーン。Bring them there so you can eat them. You abomination. Walking heresy in the name of the Emperor. You defy his will. It's no accident.よく来たわ。It was arranged. 偉い。本当に偉い。そんな若いミソラで、ものの道理と自己犠牲の尊さを分かってる。素敵よ。目的も分からずに、無感動に親の言うことをひたすら聞く。きっととってもいい子なのでしょうね。はい、マスターマガリ。うちの子は本当に素直で従順で。Did you really have to translate Master Magari as Mistress Magari? Master, you know, is an English word. 教団のお役に立てるならば何でもと進んで名乗りを上げました。Well, I don't know if it's actual English. It could have its traces back to something else, you know, because all languages evolve. But the point.Let's get back to the point. Ah, so. それよりお前らは上納金を支払いな。どんだけ滞納してると思ってる。I guess they thought Master was too stiff for English. ネコマサツキ。何時は自らの意志でその運命を受け入れるか。I knew it.
It was no accident. Nekoma Satsuki. How are you? The fate of the parents of the fate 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 of I guess she hasn't become an eater of worms yet. It's gonna happen right after this. Yes. Well, you know, in this world, there's haves and have-nots. And their parents are two halves. Satsuki, その息やよしだ。友達の水原の分も生きろ。あんたは私の元で暮らすがいい。愛玩動物として飼ってやる。代わりの親も。すぐに用意してやるわ。では、心霊手術、始めまーす。Well, at least we know she was human at one time. You know what I always find it funny in these type of stories? Is you know...that the person like kind of doing the betraying or twisted thing, like the parents or like someone's like a traitor or something, they always like get killed in an obviously horrific or ironic way. Like they assume they're gonna be okay, but you know that the other party, even if they're evil, sees them as so like disgusting to look at that they're gonna get rid of them anyway and just get what they want. It always happens.Alright, this is the final chapter that you can only get by beating the game and watching all extra chapters. Shinozaki Ayumi による涅槃封印は異空間、天神小学校で命を落とした者たちの存在を取り戻した。 Really? So it's an epilogue chapter too. Cool. しかし死者は蘇らない。エンティティウォールや涅槃球体は消滅したが、下界には巨大な穴と多数出た死者という爪痕はそのまま残っていた。持田聡どもの話を聞くと、教師獅子戸結の代わりにいた三輪久遠や篠原聖子の代わりにいた生徒はその存在を消滅させたらしい。 Oh my god. だが、三輪久遠は死亡の事実は変わらないが、三輪愛子の姉としてのその存在は残った。会長を失ったパーフェクトライフは、偉大な支柱の抜けた穴を埋めるため、引き継ぎや後処理で大きな混乱に陥っていたようだ。世は全ての歴史に立ち会ってきたシャーマンなり。過去、
邪馬台国で卑弥呼が倒れす時も、東欧革命の折にあの壁が崩れす時も。卑弥呼is actually really famous. I recommend googling her and looking up like a Wikipedia article if you can find one. 世は転生を繰り返し、すべての時代が変わる瞬間に立ち会い、世を動かしてきた存在である。讃えよ、世がここへ転生してくるゆえんは、まさにこの世が変わる随兆。I still find the irony of these witch hunts in this fictional universe is that basically they actually did kill witches. Like, these don't seem like nice witches, if you know what I mean. 報われぬ魂よ。前世の業を負いし不遇の豊。世とともに変革の観測者たらん。I suppose you might be able to argue that they might have been a peaceful organization at first, and then as revenge, they created the Book of Shadows. Could be. Mina, 福音である。この幼子を見よ。昨夜、我が教団にて産み落とされし。奇跡の子である。母親は不明。この弱いでのゼータ、これはまさに神の再来なり。この子には才能がある。いずれ世の後継としてふさわしく成長するであろう。世と共に称えるのだ。随分とボロボロになったものね。涅槃期間後、私はマルトゥバ本部へ戻ってきた。教祖部屋は壁や床に穴が開き、教団機も傾いてひどく荒れ果ててしまっていた。マスターマガリ、ご無事でしたか。わずかに残った教団員、あれほどいた連中がどこに姿を消してしまったのだろうか。世界の混乱にも耐えうる結束と信じていた私は、内心胸がムカついていた。教団員はおどおどした挙動で私の顔色を伺ってくる。教祖様は？それが、教祖は教団近くに何本目かのエンティティウォールが生えた際に慌てふためいて階段を踏み外し死亡したという。ああ、fitting death。教団員は随分減ったが、みな死んだのか。はい、または恐ろしくなり逃げ出した者も多数。他の幹部もか。はい。Take control of the organization. Reform it and make it into a cool Maho Shoujo organization instead. None of this legit witchcraft and trying to end the world stuff. Create the cool spin-off, Maho Shoujo Magari.場に捧げた私の人生は何だったのか。スーパーパワーズ。私のやってきたことって、私の存在意義って、すごくさ、くだらなかったんじゃないの？
お嬢様、お帰りなさいませ。ミルクティーをお持ちしました。Waldo must be like another one of those secret butler badasses. Was this chapter really just Megari crying about what happened? お嬢様。 Naruto! Ika! Watashi wo... Hitori ni suru na! Hai! Kono kyoudan wa... Watashi ga katenau suka...もっといいものにしてやるから。ついてこい。Yeah, she's gonna rebuild it on her name. もちろんです、お嬢様。Interesting is Waldo who took her in. And that's the end of the game, actually. That's it. That's the entire main story.Alright, before I go for the Soulful Testimonies, I did actually check the encyclopedia. Megari was left at a Martuba Tomb church, and Waldo, who apparently works for Martuba's tomb, picked her up and brought her into the organization, which clears that up. And the other one was that Martuba's tomb is one of many splintered organizations that was formed after the witch hunts. So it does explain why they seem to be so intent on kind of ending the world, motivation-wise.Well, some of the other ones are obviously more peaceful and just want to kind of exist. 皆さんお疲れ様です。篠崎あゆみ役の今井あさみです。いや本当に皆様最後まで遊んでくださってありがとうございます。いや今回あゆみちゃんが大変なことになると言われ続けて早2年ぐらい経ったんですけれども、ついについにねこんな話に。なったんだなあゆみちゃん頑張ったなと思いながら台本を読んであこれ私が演じるんだって感じたらゾッとしましたね一番ホラーだなって思いましたただすごくすごく演じてて楽しかったです、いろんな表現を織り交ぜながら演じてたんですけれども皆様には届いたでしょうかあゆみちゃんの成長を皆さんが見守ってくださったと思います、これでひとまず完結ということなんですけれどもコープスパーティー2もねありますからコープスのシリーズこれからも見守ってくださいねというわけで今井あさみでしたバイバーイコープスパーティーブラッドドライブ楽しんでいただけましたでしょうか中島直美役の佐藤里奈です皆さんお疲れ様でしたいや長きにわたるコープスパーティーもこれが最終章ということで、ドキドキしながら収録に臨んでその収録後にこのコメントを取っている次第です今回も凄惨な現場が続きましたねいや拷問のシーンとかねちょっとどうなんでしょうねどういうことになってるのかをちょっとつまびらかにしていただいてから収録をしました臨場感が伝わってればいいなとこんなね拷問のお芝居もできるのは役者冥利につけるというものですね、皆さんがちょっとでもあ痛そう怖そうって思ってくれたらいいなと思いながら演じておりましたナオミ的にはですね聖子との絡みがあんまりね今回はね、どうしてもしょうがないんですけどなかったのでちょっとね個人的に私としてですね佐藤として残念だったところはあるんですけどでもずっと聖子のことは友達だよっていう思ってるっていうシチュエーションというかセリフも出てきたのでそこは心を込めて、演じておりますぜひ、
聞いていただけると、楽しんでいただけると、幸いです。ひとまずは最終章ということなんですけれども、皆様のお力があればまたどこかでお会いできることもあるんじゃないかなと思いますので、これからもコープスパーティー応援してください。よろしくお願いします。てなわけで、中島直美役の佐藤里奈でした。バイバイ。どうも、吉木役の中村雄一です。お疲れ様です。いやー、これは今どのタイミングなんですかね。ちょっと皆さんがお聞きになっているタイミングというものを全くわからないんですけども、おそらく何かしらのエンディングを見た後だと思うんですけども、いかがでしたでしょうか。今回は最初に台本を読んだ時に、ひどい死に様をするシーンはそんなに演じる部分がないなと思っていたので油断をしておりましたね。必死に叫ぶところが多すぎです。はい、疲れますね。というところで、我々がね、いろんなものを削りながら、行った収録のその結晶をですね、皆様があっという間に進んじゃうんだろうなと思うと、もう泣けてきてしょうがないですけども、今回の、特にまあ僕のそのYOSHIKIの出ているシナリオ部分に関しては、本当にYOSHIKIとまあ歩みとが出てくるだけで、他の方のルートっていうものが全然わからない状態だったりもしたので、そういう意味では僕たちもこう製品版になった時に、他はどういう話になってるんだろうとか、楽しみがですね、より増えるかなと。まあ大体いつも分かれちゃうんですけどね、チーム。だから僕ね、今回何名か、こいつを俺初めて呼んだかもしんないとか、この人誰だっけって思う人がですね、非常に多くてですね、そういう意味でも久々の新鮮な収録になったかなと思っております。また次回お会いできる時があるのでしょうか、ちょっと分からないですけども、その時にはですね、また皆さんが楽しめるような、いろんなものを削って、送り出したいと思いますので、よろしくお願いいたします。ありがとうございました。ゲームクリアおめでとうございます。はい、改めまして、丹羽愛子役の山口理香子です。とですね、コープスパーティーの収録の感想ということで、コープスパーティーの収録、噂には聞いていたんですが、しんどかったです。私はですね、コープスパーティーの 2U でしかまだ収録を経験したことがなかったんですが、今回はお家でこう練習とかをしていて、何度か酸欠になりかけました。愛子さんは精神的に追い詰められて、こう謝罪をするシーンとか結構いろいろあるんですけれども、まあそこが練習しているとめまいがする。はい、それがですね、逆にはちょっと臨場感があって良いものになったのではないかなと思ってます。そしてですね、私は阿鼻叫喚とか、あと女子高生の血濡れた姿とか、そういうものが大好きなので、今回はですね、それを演じられるということで、とてもとても楽しかったです。でプレイしている皆様もそういうのが大好きな方々ばかりだと思いますので、一緒に楽しめたと思います。ぜひですね、すべてのエンドをコンプリートしてください。ではありがとうございました。どうも、コープスパーティーブラッドドライブ、持田聡役の下野博です。はい、ということで今ゲームの収録がちょうど終わったところでございますけれども、お疲れ様でございます。なんて言うんでしょうか、とりあえず一言言わせてください。すげえ疲れました。改めて思いましたけど、コープスパーティーってなんかこういろいろ持ってかれるんですね、本当に。まあなんだろう、体力なのか精神力なのか、はたまた何か別の要因なのかわからないんですけれども、妙にね、こうぐったりしてるんですね。いやー、本当にびっくりしましたけれどもね。まあ今回天神小学校編最終章ということでございまして、まあ一
番最初の無印の時からですね、またさらに先のお話に今回なってくるわけなんですけれども、いや本当にね、ネタバレありだっていうことで言わせていただきます。セリフは増えました。一時期あすげえなんか俺普通すぎるな、普通っていうかモブに近いなって思ったんですけど、すげえ喋りますけど、最後やってみて思いました。主人公じゃねえなって、うん、なんだろう、主人公たちについてきてる一般人的な、なんかそんな感じでしたね。うん、まあこれが実際こうゲームになったらどうなっていくのか分かりませんけれどもね、その辺楽しみにしているのと、もしもまたね、次回あればね、機会があれば本当出たいなと思ってるんですけど、出番あんのかな分かんないですけどもね、てか次はあんのかどうかも分かんないんですけど、ただ一つだけ言わせてください。もうこのスタジオやめませんか。ちょっとね怖いんです本当に。天神小学校編も終わるし、天神小学校から離れましょう。なんかすごい怖いんす。ちょっと収録の時もね、少しノイズっていうかすごい音が鳴って、ちょっとだいぶビビり、今喋ってますけどだいぶビビってるんです。ね、その辺もご検討していただきつつ、とりあえず皆さんはですね、こちらの、コープスパーティーブラッドドライブ、ぜひともプレイしていただけたらなと思います。よろしくお願いします。怖かったらみんなでやるっていう方向性でいろんな人に勧めてください。よろしくお願いします。じゃあまたお会いできる日を楽しみに。下野ひろでした。バイバイ。こんにちは、丹羽久遠役の早見沙織です。ゲームクリアおめでとうございます。わーい。いやいかがでしたでしょうか。私は今ですね、まさに今すべて取り終えまして、なんかもう個人的には最後の方になるにつれてすごくグッときますし、うるうるしながら収録させていただきました。クオンさんはそうですね、まあ外見もそうですけれども中身もすごく穏やかで、そして温かいものを持っているような女性かなと思いました。時折あのシーンの中でキャラクターをこうギュッと抱きしめて言葉を発したりするところなんかはね、もうたまらないですね。まあ、自分でやっててあれなんですけど、抱きしめられたいですよね、クオンさんに。そして温かくささやかれたいです。温かくささやかれたいなと思いました。他にもねいっぱい魅力的なキャラクター出てきますので、クオンさんをはじめぜひもう一度と言わず二度三度何度も繰り返してプレイしていただけると嬉しいなと思います。それではさようなら。ホープスパーティーブラッドドライブをお楽しみの、絶叫中の皆さん、こんにちは。持田ゆか役の北村恵里です。たった今私は収録の方を終えまして、もう毎度同じような感想を言ってしまっているような気がするんですけれども、大事なことなので何度も言います。汗だくです。非常に汗をかきました。なんでしょうね、心の汗もあるのかな。今回も、ゆかちゃんの絶叫、ま、絶叫に至るまでのね、ゆかちゃんの、調子のノリをこの子はね学習しないんだなっていうこともね、ケドインさんたちと一緒に収録前にまあたははと話はしていたんですけども、非常に今回も愛らしく残念なゆかちゃんを、楽しめるような内容になってるんじゃないかなと思いました。ゆかちゃんとしてもですね、毎度毎度悲惨な目には遭っていますけれども、しっかりと美味しいシーンたくさん詰まっておりますので、相変わらずめでてあげてほしいなと思っております。何はともあれ、コープスパーティーブラッドドライブ、皆さんよろしくお願いいたします。北村恵里でした。犬丸春幸役、山口智弘です。収録お疲れ様でしたということで、フリートークでございます。久しぶりに
犬丸くんにまた会いまして、ちょっと収録したら成長しちゃったって言われてちょっと頭を抱えていたんですけど、本当にこの犬丸くんってキャラクターはなんか僕が出会った中で一番エネルギーを使う、本当にポジティブでなんかもうエネルギーの塊みたいな人で、なんかなかなかなキャラクターでした。でも彼はですね、本当になんかさやかのことをすごく思っていて、かつポジティブで、結構なんだろう、まあ第一にさやかなんですけど、まあ第二にもさやかなんですけど、もうなんかそういう純粋な心っていうのがすごく僕は犬丸っていうキャラクターが好きで、彼みたいなキャラクターをですね、やらせていただきまして本当に嬉しかったです。まあ今回でコープスパーティーが完結ということで、皆様のところにもですね、こうクリアして、あ、こういう風になったんだって思われたと思いますけど、また何度もプレイして楽しんでいただければと思います。ありがとうございました。水木曲がり役、内田真彩です。収録終わりました。ありがとうございました。いや、曲がりちゃんは、絵をいただいた時というか、台本をいただいた時と絵をいただいた時の印象がだいぶ違くて、こうかなり台本を読んでいるだけだと、なんかどんだけ嫌なやつなんだろうなとか思ったんですけど、こう絵をじっくり見ているとですね、このギャップが良いのだということに気づきまして、なんかこうどれだけギャップを出せるかみたいなところを意識したんですけど、私の中のプラン的にはですね、こうあんまりこうなんか、あ、可愛い、超可愛いってなるよりかは、ムカつくってなってくれていたら嬉しいなと思ってます。今回はこういうコープスパーティーという作品のこの雰囲気がすごく、なんだろう、こうじわじわと恐怖が来るような、私怖い感じの作品ってあまりこうやったことがなかったんですけど、家で読んでて、うわこの気持ち悪さすっげーやべーって思いながら楽しんで収録も行わせていただきました。すごく楽しかったです。ありがとうございました。内田真彩でした。どうもこんにちは、幸役の近藤由衣です。今回コープスパーティーという長く続いてる作品に参加させていただいて、すごく嬉しいって思って台本を受け取ったんですけど、あれってめくるたびにちょっと思っていて、幸ちゃん喋らない上にあんまり口もちゃんと聞けない感じってなって、あれと思って、でもすごい今までやったことがないような役だったのでとても楽しかったです。うなったり悲鳴あげたり楽しかったです。でも作品自体すごい、台本読んでてもすごい怖さが伝わってくる作品だったので、自分でもプレイしてみたいなって思いました。怖いの苦手なんですけど、自分のうなりとか悲鳴とか聞きたいなって思いました。皆さんにも幸ちゃんいっぱい怖がって怖がって怖がってもらって、怖がった先に愛してもらえたらいいかなって思います。なんか最終的に消える感じで終わっちゃいましたけど、きっと浄化されたからいい子になったんですよね。きっと喋りたかったな。あ、どうもこんにちは、ミスト役の大塚純です。皆さんプレイありがとうございます。実はですね、私このコープスシリーズにですね、ずっと出たいと言い続けておりまして、ついにこの今回に、出させていただくことが決まりまして、非常に楽しく撮らせていただきました。ただ絶対驚く方だろうと思ったら、まさかのね、そっち側だったっていうね、
まあ、僕としても新しい役だったので皆さん楽しめたら嬉しいなと思います。はい、また何かの機会でこのまたミスト君に会えればその時はもう少し大きく、ああもう年齢的に伸びないか身長はね、でも彼と共に僕も大きくなりたいなと思っております。はい、皆さん怖かったですか、怖かったですか、トイレとか平気ですか、シャワーとかね浴びてると怖いよねざまみろ。ではさようなら。あずさをやらせていただきました、ゆかなです。まあ今作はねねって感じです。怖いですね本当に。初めて祁答院さんを紹介していただいた時はなんか人当たりのいい人だなって思ったんですけど、でも紹介してくれた人が祁答院じゃなくて祁答ですって言った意味がなんかちょっとだけ分かってきたような気がします。というわけで今回もちょっと体も張って頑張りました。皆さんに楽しんでいただけたらいいなと思います。ありがとうございました。皆さんこんにちは、水原さつき役の原由美です。はい、ということで、ブラッドドライブ久しぶりにゲームの中で水原さつきちゃんを演じさせていただきました。トゥーユーの時はコメディの要素が多かったんですけれども、今回はねえもう超怖い感じでした。私も結構叫びゼリフがありましてですね、他の方の収録もかなり叫びゼリフの多い超怖いシーンが多いと聞いております。なのでですね、私もこのずっと思っていたコープスの洗礼を受けられたのではないかななんていうふうに思います。でもね、収録中に相変わらずポテチは食べさせていただけてすごくすごく楽しくて幸せな収録でございました。ぜひぜひまたねプレイしていただけたら嬉しいです。ではありがとうございました。水原さつき役の原由美でした。ずさ、お前そんなにミサイルをいっぱい撃つモビルスーツ好きなのか。人体模型、どうも人体模型役の杉田です。木上優也役でもありました。あれは人体模型なのかそれとも。さて、今回で完結ということを最初連絡を受けた時に、僕はふと学生の頃を思い出しました。中学高校、まあ、大学と卒業式ってもらっ大学は出なかったんですけども、あと高校も出なかったんですよね。なので卒業式とかそういう学校に行かなくなるっていう、卒業していくってことに対してのなんか感慨深いものが一切なくて、中学の時は仲良かった連中ってそのまま高校も同じだったんで、別に明日からまたいつもの通りゲームとなんかエロ本の話で盛り上がれるねみたいな、あれおかしいなって。で初めてなんですよ、コープスが天神賞から卒業するっていうことじゃないですか。つまりめちゃくちゃ寂しくなって、おいおい今まではさ、ほんとまあしんどいわ、早く終われよなんて思ってたのが、え終わっちゃうんですかってなった瞬間に、なんだこの、えどうして終わるんですかっていうこの感覚、すごいね、優勝だね。ありがとうございました。皆さんお疲れ様でした。幸子と、そして幸子の母の吉江をやらせていただきました大谷育恵です。疲れたでしょう、お疲れ様。コープスパーティー、最終幸子編最終章、じゃなくて天神小学校最終章。どうして最終章って普通に言わないんだろう。天神小学校最終章って言ったら違うことが始まるんじゃないのみたいな、もう怖い話もうやめようよ。今回はですね、さっちゃんがなんと前から、このスタッフさんみんなにさっちゃん成仏させようよさせてよなんて話をしたら絶対成仏しませんっていう話を聞いて、本当に目の前真っ暗だったんですけど、台本もいただいて晴れて成仏しました。イエーイ、もう戻ってこない、もう黒いさっちゃんにはならないよなんてね、まあほらぶっちゃけお仕事としてはね、まあちょっとこうどうだろうか、怖いのは苦手なんですけれど、一応いろいろさせていただいたことにはとってもなんかいい経験をさせていただきまして、さっちゃんの
悪行を見ながら心も痛かったりしたんですが、やってる時はねとても楽しかったんですよなのでまあね、あの皆さんにも嫌な思いもさせてしまいましたが、最後にまさちゃんが言いました。謝りたかったと。本当は謝りたかったね、いい子のさっちゃんで、まあ、とても強いパワーがあったからこんなことになってしまったんですけれど、皆さんも、力の使い方は十分気をつけて、いい世の中にしていきましょう。はい、ということでどうもありがとうございました。お疲れ様でした。ナオミさん愛してる。はい、良い子じゃないよ、聖子だよ。聖子ちゃん役の新井さとみです。どうも皆さんこんにちは。何度首を絞められたか分かりませんが、私は元気に毎日を暮らしています。ブラッドドライブ発売ということで、拍手が虚しい。一人はやめておこう。このコープスパーティーというシリーズがこんなにも長く長くこうね皆さんに愛されて続いてね、もう何年ですかね。何年前、何年前、誰も答えてくれないからやめよう、この話題は。とにかく長い年月、皆様の、応援あってこのシリーズ、あの聖子ちゃん長く長くやらせていただいておりまして、本当に嬉しいです。首は絞められてますけど、天神小学校シリーズは今回でおしまいということですが、次のシリーズどうなんのかな、これどうなんだろうね。死んじゃってるしな。でも出なくてもいいです。いや嘘、出たいけどいいです。長く長くコープスが続けばまあいいや。またナオミちゃんに愛を叫びに来ます。ありがとうございました。新井さとみでした。森重作太郎役の柿原哲也でございます。お疲れ様です。コープスパーティーブラッドドライブ、プレイしてくださっている方も、これからの方もですね、非常に、最高の作品になっていると思いますので、楽しんでいただければなと思っております。今回作太郎なんですけれども、やっぱり、眉たまにユマというですね、あの妹のような存在の女の子のことをひっきりなしに気にかけて、最終的にはですね、あの自分の思いの丈っていうことを言葉にするという、非常に、まあ、森重的にはですね、なんかこう何年もやってきた作品ですから、あの思いをストレートにポッて口の中から、発するっていうことがですね、演じていて非常に気持ちよかったでございます。ぜひ、まあ、今回このシリーズが完結編ということなんですけれども、引き続きですね、皆さんの応援があって、コープスパーティーいろいろなシリーズがまた出ればいいなと思っておりますので、ぜひ皆様のお力添えよろしくお願いいたします。ということで、またコープスパーティーでお会いしましょう。じゃあね、バイバイ。皆さんプレイお疲れ様でした。さえのきなほ役の山本彩乃です。いやー、コープスパーティーブラッドドライブ、ついに発売になりクリアしたんですね。どうでしたか？もうブラッドカバーリピーティッドフィギュアからは4年経ちまして、この4というのは何か意味があるのかなと思いながら収録に臨みました。だってほら、幸せの幸子さんじゃないですか、うふふなんつってまあね、そのなんかお話的にはね、おおという感じですが、そのなほとさやかのやりとりは本当いつ見てもこうラブラブで羨ましいカップルだなと思いつつ、私はさやかちゃんの彼氏役ができてよかったです。楽しかったです。まあね、プレイ、こういう怖いゲームをプレイした後は夜おトイレとか夜風呂で頭洗ってたら背後が気になるなとか怖い思いをすると思いますが、怖いなって思った時は
いるんだよ。気をつけてね。それではまたプレイしてください。ありがとうございました。山本彩乃でした。コープスパーティーブラッドドライブを皆さん楽しんでくださっていますか？鈴本真由役、南里優香です。いつもコープスパーティーシリーズを長年応援してくださってる皆様ですから、今回もすごく楽しみにしてくださっていたんではないかなと思います。私は毎回毎回とってもドキドキしながら収録に臨んでいるわけなんですけれども、今回はなんだか収録がとても楽しみでした。私もちょっとこの怖いコープスパーティーに慣れてきたんでしょうか。あとは今まで、ママ湯としてしげ兄にはとても特別な感情を抱いてまして大好きなのではありますが、しげ兄が若干こう、変わったキャラクターで、あの何理由か的にはちょっと怖いなぁなんて思ってたんですが、今回は、マユを演じながら真剣にしげ兄が愛しいなと思えたのですごく嬉しかったです。そんなところも見ていただければ嬉しいなと思います。ではでは、これからもコープスパーティーをどうぞよろしくお願いいたします。南里優香でした。はい、ということで島田海役と田口翔吾役の坂巻学と申します。皆さんお久しぶりです。いやー、今ね本当にたった今収録が終わったところなんですけど、もう8月かってぐらいのもう汗ダクダクですよ。今回ね、あの島田会の方をメインにやらせていただいたんですけれども、もう叫ぶもうなんだろう、もうとにかくしょっちゅう叫んでるんでね、もう代謝がめちゃくちゃ良くなりましたね。いや本当に、でもこんだけ島田で喋らせていただいたのは多分初めてじゃないかなっていうぐらいだったので、楽しく収録させていただいたし、僕自身島田くんのいろんな面が見えたシナリオだったですね。はい、皆さん遊んでいただいたということで、本当に分かっていただいたかもしれないんですけど、島田くん、刻みのためなら本当に何でもやる男で、例えばあの猫とかですね、カエルとか動物を捕まえてきたりですね、これ大変ですよね結構。カエルなんてどうやったら捕まえられるんだろうって感じだし、猫もね、結構大変ですからね捕まえるのは。それを捕まえてきた、苦労を惜しまない大変な努力家だし、怪談話もね実はあるんですけど、この怪談もねやろうと思ってすぐ話せるもんじゃないですからね。僕も家で練習しましたから、これ多分島田くんもね相当家で練習してると思うんですよね、ブツブツ。いやこれもね相当な苦労というか、本当に努力をしないとできないことですから、彼はね結構頑張り屋さんですね。本当に自分の目標のためなら頑張れるすごい男だなと思いましたよ。でそのね練習してる姿を想像すると可愛い、本当にね。島田くん結局刻みくんが大好きなのかなって思っちゃいますね。はい、って感じで、今回もありがとうございました。あと田口くんもですね、ちょこっと出てますので、そちらも楽しんでくれましたでしょうか。ということでまた次回登場できることを願ってありがとうございました。坂巻学でした。ゆう先生やらせていただきました、沢城みゆきです。天神賞シリーズ今回で、本当の本当に完結ということでほっとしています。いやとっても残念です。いやほっとしています。私怖いの苦手なので毎回この収録とっても怖かったです。でもきっと手に取ってくださってる方はお好きな上できっとプレイしてくださってるんでしょうから、私が怖いなと思うほどに楽しんでいただけたのではないかと思っております。完結ということですけれども、なんとなく、そうですね、夏になったら怖い話の季節になったら、もう一度思い出していただきまして、プレイしていただけると嬉しいなと思っております。ではではありがとうございました。沢城みゆきでした。コープスパーティーをお楽しみくださった皆さん、
コンプリートおめでとうございます。桐崎東子役の吉田聖子です。コープスパーティーはシナリオがとっても丁寧に作られていて、毎回台本を読むのがすごくこうワクワクする作品でした。東子ちゃんみたいなハイテンションのキャラはあんまり演じたことがなくて、こう自分の精神年齢を小学生ぐらいまで下げないと作れないキャラだったんですけど、こう小学校の時に好きだった男の子を思い出しながら作っていくのがとても楽しかったです。ゆうやのことが一番だけど、あんたのことも気にしといてあげるから、また会いに来なさいよね。ファンの皆さんの応援があれば、またどこかでトークを演じることができると信じてます。ありがとうございました。大上さやか役のまこです。メロハーン。わー、アフレコ終わりました。なんか日常のところもあったり、なんかね、再起のシーンがあったり、なんかこれとこれが一緒ってすごいゲームだなって思いながらアフレコしておりました。相変わらずね、犬丸に冷たいさやかちゃんだったのですが、まこ優しいからかな、あ、もっと冷たくていいですっていっぱい言われながらアフレコしておりました。なかなかね、そういう風にビシビシ言う機会もないので、まあそれはそれで気持ちいいなと思いました。前もなんかそんなこと感想で言ったような気がするな。なんかそう、こうやって感想を言っているのも、長くやってるシリーズだと、あ、そんなこと前も言ったなと思ったり、あ、このスタジオでこの前も撮ったなと思ったり、なんかすごい思い出深いので、終わっちゃうなんて寂しいです。ですが、ありがとうございました。またどこかで。まこでした。三月役を演じさせていただきました、戸松遥です。今回でファイナル完結ということで、私も、以前からこう出させていただいておりましたけれども、前の時とかはですね、いろいろなこう分岐というかパターンでいろいろなこう死に方をしまして、かなりこう演じながらも怖い思いをですね、すごくしていたんですけれども、今回はどちらかというと、平和なこうシーンだというか微笑ましいシーンだったりとかしたので、ちょっと個人的にはほっとしましたなんですが、なんだろう、収録の時にですね、以前ダミーヘッドマイク使わせていただいたのは、実はコープスパーティーが生まれて初めてで、あ、こうやって収録するんだっていうのがすごく感動したのを覚えてますし、コープスパーティーのグッズでティッシュっていうティッシュをいただいたんですよ。ティッシュな、ポケットティッシュなんですけど、髪が赤くて真っ赤に染まってるティッシュっていうティッシュにすごい感動して、でももったいなくて使えなくって、今でもそんなティッシュは、私の宝物になってますというわけで、今回も、三月役として関わらせていただけてとっても楽しかったです。ありがとうございました。浦部恵美役の森谷さとみです。コープスパーティーブラッドドライブプレイしていただいてありがとうございました。今収録が終わったばかりなんですけれども、今回のエミちゃんはまた平和なシーンが多かったので、実際にどういう風にストーリーが進んでいって、このコープスパーティーシリーズが終わってしまうというのがすごく寂しいんですけれども、どうやって完結しているのかすごく今気になってしょうがないです。早く私もゲームプレイしたいなと思っています。たくさん遊んでいただいて、周りの方にも一緒に広めていただけたら嬉しいなと思っております。遊んでいただいてありがとうございました。ではまたまたお会いしましょう。森谷さとみでした。皆さんお疲れ様です。雪役をやらせていただきました五十嵐ひろみです。今回ゆきちゃんは本当に一言しかなかったので、いろんなキャラを少しずつやらせていただきました。ですが
今回どのキャラもですね 2,3 ページしかなくてですね、全く本編の内容が分かっていないので本編の内容に触れられないんですけども、まあ個人的にちょっと残念だったのがナーナちゃんがいなかったことですかね。前回すごく結構痛い目に遭っていたので今回はと思ってたんですが、まあ仕方ないですね。でもまたなんか新しいキャラもいっぱい増えてて、私は一コープスパーティーファンなので今からやるのが楽しみです。台本にもですね選択肢がすでに書いてあって、何を選ぶと何も起きないって書いてあるんですけど、その先が割愛って書いてあって、全く何が起きるの、もう一個選んだらみたいなシーンがすでに私の数少ないシーンでもありましたので、ぜひ皆さんいろんなねバッドエンドを見て楽しんでいただけたらなと思います。またゲームが発売したら感想なんかを言いたいなと思います。コプスパーティーファンの皆さんありがとうございました。コープスパーティーブラッドドライブ、クリアおめでとうございます。さあということで、黒崎健介役を演じております、白檀高校だよ夜長翼です。はい、ということで、コープスパーティーもなんとこれでね、終わってしまうというかね、天神小学校編が終わっちゃうということでね、なんかあっという間でしたね。まあ、今回のこのブラッドドライブに関してはですね、黒崎くん死んでません今まで出させてもらったシリーズ通してですね、刻みって言いながら死んでったシーンがやっぱり印象的ですね。なんかそのシーンがあってからこう白檀の話があってこう振り返っていくと、なんかいいのかいいんだよって思いたくなる話ですよね。なんか、いいキャラクターというか相変わらずこう巻き込まれ方なのかなと思いつつ、でも黒崎くんは最後までいいやつでしたね。エロいいやつなんかそんなイメージがありましたね。ね、なんか触手に縛られているのを見ながらうおーって興奮していたのをすごい思い出しましたね。すごい面白かったですね。でもね、コープスパーティー自体はすごくこうね怖い話なので、プレイしてくださってる方もね、こうダミーヘッドでこう耳からこう突然横から聞こえてきたりとかね、後ろから聞こえてきたりみたいなこう恐怖心を味わいながらこうゲームができるっていうのはこのコープスパーティーならではじゃないかなとすごくこうシリーズを通してね思いますので。ね、なんかそんな中に自分がこう参加できてとてもこう良かったなと思います。ぜひねちょっと怖いかもしれないんですけどやってみると面白いよいろんな要素がいっぱい含まれてますからね。ぜひ、もうちょっとね謎解きしながら、こう脱出できることを祈っております。黒崎としては皆さんが無事にね元の世界に帰れるように祈っております。まあ僕死んじゃったんですけどもねこの中では生きてます。だからねそういう部分も全部こう含めて楽しんでもらえればいいなと思いますので、これからもね末永く、コープスパーティー応援のほどよろしくお願いします。ということでここまでお付き合いしてくださりありがとうございました。黒崎健介役を演じました、夜長翼です。またどこかでお会いできたらいいな、会いたいな、応援のお声をたくさんくれたらいいな。じゃあまた。福呂井雅人役、菊本平です。ゲームのクリアおめでとうございます。天神賞シリーズ完結戦ということでしたがいかがでしたかね。今回はね、福呂井くんが絶叫したりするシーンがあまりなかったんで、少し物足りない気がしていますが、その代わりね、甘酸っぱいこう青春の1ページともいえるシーンがありましたね。女子の何気ない一言に勘違いをする男子。台本を読んだ最初の印象が、袋井、かわいいやつ名でした。その感じ伝わりましたかね。伝わってるといいな。叫んだりする声が聞きたい方は、一作目からまたプレイしてみてください。新しい発見もあるかもしれません。それでは、また袋井くんに会えることを、
願いつつこの辺で。菊本平でした。日の絵役の松崎玲です。今収録が終わりました。いや今回も叫んだ。いや本当いろんな叫びをやりましたね。私日の絵役すごい気に入ってて、あんなお姉さんがいたらいいなと思ってたんですが、前作で残念ながらねちょっと痛い感じで終わってしまったので、もうやれることはないのかなって思ってたんですけど、コープスパーティーの収録があるって聞いてもしかしたらやれるかもと思ったらあって、すごい嬉しかったんですけど、日の絵のセリフがそんなになく、他のいろんなキャラがたくさん入っていて、なるほどと思いつつやったんですが、私でもですね、そもそも実はホラーがすごく苦手で、大変申し訳ないんですけど、夢とかに出てくるので私今までやったことないんですね。でも今回はやれるかな。やっぱりいろんなキャラをやってて、でも怖いから、怖いけどみんなには怖がってほしいので、すごくこんな感じで言ったらみんな怖がってくれるかな、へへって思いながらやったので、その辺でぜひ皆さんが怖がってくれたら嬉しいです。でも私は怖いので、いややるか分かりませんけど、やるかな、とりあえず皆さんぜひプレイを楽しんでください。そして怖がってください。ありがとうございました。 So that's it for Corpse Party Blood Drive. So this game I think is very much a mixed experienceThere's some high points, there's some parts that are like really crazy and stuff, which actually fits the original Corpse Party formula, where it's basically the equivalent of a kind of grindhouse anime version. It's always paid tribute to a lot of anime horror and J-horror movies. It kind of drifts from that a little bit here, there's some kind of nods there, but for the most part, I think this one was more of...very anime-like, like it kind of parodied anime in general a little bit, like with Megari and some of those other characters were very over the top to the point where they seem like they don't fit into the game. Despite how much they stand out, funny enough, I actually liked them a lot. Pretty much whenever Mitsuto and Megari were on screen, something interesting was happening. So I can't really complain about them. Parts of the writing dragged, and it was kind of like Book of Shadows, if not actually worse at times.Some of the extra chapters were absolutely horrible, but the other ones were fine, they were perfect. It seems like overall, some of the more gory aspects have been toned down. Even Yoshiki's VA even kind of commented on this a little bit. There was only about maybe a handful of really good bad ends, while Corpse Party itself, I can like list almost every bad end there as like really standout-ish. I think this might be partially kind of a trilogy syndrome, where...Everyone's like basically destined to survive the game, so they don't feel like killing him too much. While in the first Corpse Party, there was even some bad ends there, where you didn't know who's gonna live or die. So you would actually trip the flag for a bad end that would occur much later in the chapter. So you would actually see this bad end and think, well, maybe this is part of the story, but it really wasn't. Maybe from a design philosophy, they thought these were too frustrating, because you'd have to like...load back too far, and if you didn't have a save, you kind of screwed up. But other parts of the game are kind of like I said, like old... Whenever it tries to be like old Corpse Party or so over the top it's crazy, it's fun. When it kind of gets dragged down in the more, like, routine stuff, and when it gets a little too slice of life, it's very boring. I also think the writing could have used a lot of editing, like this whole VN could have been like a lot shorter.I'm kind of giving the game a hard time, and I actually don't think it's actually that bad. If I had to kind of weigh it in somewhere, maybe about 6 out of 10. I'd like to actually use numbers for once. That's how I feel about it. Well, Corpse Party itself would maybe be about an 8 for what it is. There is one thing I want to bring up, and that's that this game's bugs. I did notice, like, of course, the sound quality and the voices are like all over the place at times. And I did get a lot ofblack screen of deaths with the PS Vita from this game. Specifically during the ending itself, I had at least like... I must have had at least 12 game crashes. This didn't really occur too many times in the rest of the game, but during the ending this happened a lot. So I feel like there's a little step backs when it comes to stuff like that, but... You know, what you can do. Anyway, so thank you all for watching me play Corpse Party Blood Drive. I'll see you guys later, and take it easy.